の鬼です。そしてこちらは俺が買い取った昆虫館なんですけども、こちらの屋根の中、屋根裏がね、以前なんか火事があった影響で中に入ってる木とかがね、もう炭になっててやべえぞと、これもう屋根全部取っ替えなきゃいけねえんじゃねえかみたいな話になってるというお話をしたと思うんですけども、まあ、その後ね、いろんな人に連絡して、いろんな業者さんに入ってもらって、まあ、複数のリフォーム業者さんに中見てもらったら、表面上炭になってるけど芯までは燃えてないから、芯は残ってるから屋根総取っ替えじゃなくてもいけるよっていうふうにお話をいただきまして、もちろんね、現状のままじゃダメなんですけども、下からね、新たに木材とかを入れて補強していく感じでも、強度的にはね、問題ない作りにできますよというお話になりました。だから本当にね、この屋根総取っ替えとかしたら多分百万、もしかしたら1000万近くぐらいはねかかってたかもしれないリフォーム費用が多分ぐっとね抑えられることになりました。まあ、それでもやっぱり結構ね、お値段はかかっちゃうんですけども、で、まあ、屋根を全部取り替えるよりは絶望的な数字ではなくなって、ちょっと今ね一安心というところで皆さんにもご報告しようかなというところです。なので、まあ、この間ね、この外壁を塗装した動画とかもねアップしましたら、結構コメント欄で屋根外すんだったら外壁塗装してもダメじゃないみたいなコメントも散見されたんですけども、屋根をね外さないことがありましたんで、外壁もこの屋根の上も塗装しても OK、 大丈夫ということになりましたので、今後ねこの屋根の上の方も塗装していきたいと思ってます。結構まあ火事の動画の時になんか配線がね、適当な配線がいっぱい組まれてたから、その配線から火が出たんじゃないかとか、いろいろとね憶測が飛び交ってたんですけども、まあもともとね売り主の方からもう火の不始末でっていう風な話を伺ってて、で近くに住んでる方からもねお話を伺いましたら、なんか蚊取り線香をつけっぱなしにしてて、なんかクワガタとかを育てるためのおがくずみたいな、なんかその床材とかになんか燃え移って火事になったらしいですね。まあ、どの道ね、古い配線とかよくわかんない配線とかも全部どかしてね引き直しするんですけども、とりあえず配線からの出荷じゃなかったっていうところもちょっと安心しましたね。とりあえずなんとかなりそうでちょっと安心しました。とはいえまあね、聞いてたより火事がひどいのは間違いないんで、しっかりそこはね落とし前につくさせるために弁護士さんとかもねいろいろお話ししてますので、その点もちょっと時間がかかるんですけども、まあ追ってね報告していきたいと思いますので、楽しみに待っててください。でまあ屋根の方は大丈夫だったんですけども、それよりも正直この地面ですね。この辺とかの地面もさ、前からね地面を掘るたんびにゴミが出てくるみたいな動画出してると思うんですけど、まあ、未だにね掘れば掘るほどゴミが出てくるんですよね。でこれ別にそのゴミを多分売り主がね埋めたってわけではないと思うんですよ。わざわざ埋めてはないけど、なんか営業当初とかを知る人からの話を聞いたりすると、もともとなんか結構庭にゴミを置きっぱなしにするタイプの人間だったみたいな話で、その置かれたゴミがこの昆虫館ね十何年も放置されてるっぽいんで、こう落ち葉が溜まって、その落ち葉が腐葉土化して土になったやつがどんどん上に堆積していって、結果隠れたみたいな感じだとは思うんですけども、まあ、何にせよねゴミがあまりにも多いんで、この土を撤去して、まあ、綺麗な土を入れたりするような作業の方がお値段がかかりそうだなというのが現状です。20センチくらい掘っても全然まだゴミが出てくるんで、まだまだ下にはねゴミが埋まってる可能性がありますんで、そういったゴミとかが混じった土ってね処分するとすごい高いんですよ。ただの土だったら、今ただの土でも結構かかるんですけども、ゴミが入ってるとさらに高くなるもんで、多分ほんとそれの方が何百万とかかかってくるのかな。うん、でまあその件はもうね土建屋さんにも下見をしていただいて、これからね見積もりとかを出していただく感じになります。こういうでっかい根っことかもね、その土建屋さんの持ってるユンボごっそり溶かす予定です。いやまだまだね、屋根直して屋根塗って中もね壁を塗って床を剥がして張り替えて、トイレもリフォームして、外壁もねなんか張ってないところがあるから張んなきゃいけないところもあるし、中の壁もね直さなきゃいけない場所もあったりするし、で外の庭を整地して、あと柵も立てたりして、そっから中にエアコンつけて棚とか作って、爬虫類ケースとか作って生き物を飼育できる環境を整えていくって感じなんで、まだまだめちゃめちゃやることはあります。今年中に終わんのかなってぐらいですけども、まあ、ちょっと徐々にね、自分でできるところは自分でやりつつ頑張っていきたいなと思います。とりあえずそんな感じで今回はね昆虫館の現状報告というところで、また今後もね頑張って昆虫館をリフォームしていく動画出していくと思いますんで、気になる方はぜひチャンネル登録してまた見てください。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。